はいどうも、ビップです。やってきました、ビップです。よろしくお願いします、ビップです。はい、ということで本日なんですけどもね、またね、ちょっと企画を一つ用意いたしました。こちらです。星野選手嫉妬企画。いやー、星野選手の嫉妬企画です。はい。もうね、今ね、グランドオープン前の日なんですけども、関係ないです。はい、もう嫉妬しまくります。うん。もうびっくりマークが頭に上にいっぱい出させますからね、本当にね。あのですね、星野選手って言ったらもうこのね、超スローカーブ。超ブレイキングボールなんですけど、このね、ブレイキングボールが、嫉妬するとね、70キロ台になるんですよ。で、ちょっとね、どういうね、趣旨でやるかを見てほしいんです。ちょっと練習じゃあ一瞬するんで、リアタイのね、ちょっとどういう感じで嫉妬していくかっていうのを軽く見せますんで、ちょっと練習試合ご覧ください。はい、ということでこれ練習試合なんですけど、星野選手ね、ちょっと特訓と幻突も何もできてない、特殊力も上げれてないんですけど、ちょっとね、さすがに嫉妬企画だけで全部上げるっていうのはさすがにね、ちょっと本の無駄というかお金の無駄になってしまうので、ちょっと普通にやっていきますね。で、ちょっとこれで、どういう風にやっていくか。まず嫉妬っていうのは真ん中にすると打たれちゃうので、多分ね、この辺にしてペンを離すと、何もしないとこの辺に行くん、あ、この真ん中行ったの、なんでいや、このね、何もせんかったらこのコースに行ったりするんですよ、たまに。あれ、なんで真ん中行くの、なんで真ん中ばっかり行くの、なんで。この辺に行った、あ、そうそう、こういう感じで、こういう感じの球が多分打たれないと思うんですよね。で、たまにちょっとこうストレートピュッて投げると130キロなのに162キロぐらい見えるんです。ほら見て、速くない？球が速いんですよ。で、たまにほんでこういうスローカーブを投げると、あ、なんで真ん中行くの。いや、これね、タッチしてしまうとスピードがね、そのままなっちゃうんですよ。見といてね。あれ、なんでなんで真ん中ばっか行くの。ちょっと待ってね、ちょっと企画潰れる、これ。この辺にしてこうか。あ、これあかん、これナイスピッチすぎる。変化をね、したくないんですよね、この変化。あ、オッケー、いいね、これいいね。今のタイミングやね、この変化。あ、オッケー、このシットけどね、84キロなんですよね。それやったら普通に投げた方がいいっていう話なんですよ、多分。ほら、普通に投げた方がいいんですよね。嫉妬すると意味ないんですよね。あー、オッケー。ってことで、こんな感じでちょっとね、一回嫉妬企画やっていきましょう。はい。まあ、普通のスローカーブでは多分抑えれないと思うんで、こういう嫉妬で球を遅くするっていうのがコツだと思うんで、うん。オッケー。ってことでやっていきましょう。最悪なんですけど、宮廷の方来たんですけど。絶対無理やん、これ。絶対コールドやん、これ。まあいいや、まあ面白そうやし、やってみよう。これはちょっとね、どうかな、ちょっと何でいこう。まず嫉妬いきなりいきますね。まず嫉妬いくよ、いきなり。今日動画見てるやろな、多分これ。おお、いけんじゃね。持って、9点やで、相手打率5割超えてたよ。青オッケーオッケー、まあオッケーオッケー、全然いいよ。あ、やばい、やってもうた。これナイスピッチ出してもうた。オッケー、ナイスボー。あ、くそ。さあ、いいよ、いい感じですよ。えい、青あかんな、星野さん、あかん。ちょっとフォーク投げてみよう、たまにのフォークいこう。えい、くそ、打たれるかな、ストレートよっ。いやー、くそ、次嫉妬やね、次嫉妬いくよ。さあ、どうだこれ。あー、くそ、あかんな、よっ。あかんです。あー、危ない。最後嫉妬いくよ。全然あかんやん、あかんわ。星野選手嫉妬企画もうバレバレ。動画見てたらなおさらよね、動画見られてたらなおさらですよね。抑えた、よしオッケー、いけるこれはいける。とりあえず1回抑えたいよね、1回抑えたい。よいしょ、取ってよ、取れるやん、マジか。ちょっと1回抑えたいよ、マジで。イボール、マジか、結構落ちるな。甘い、よし、取れよ絶対無理、絶対取れへん。さあ、行きます、気を取り直してストレート。あ、ベストピッチ出えへん今
取って、取れるよね、取れるよね、これは取れる。よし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 。これ3点に抑えたら次の回逆転して勝ちもあるからね。ちなみに。ちなみに星野投手で勝ったらもう俺モサですよ。こんだけ打たれて勝ったらモサやからね。いいんちゃんこれ。うわあ、マジか。相手の打率上げる企画になってますこれは。いやけどまだ可能性あるからね。まだ6点やから、まだ6点ですから。たまにベストピッチ入れるだけ。たまにベストピッチ入れる。打って打ってよ、打ってもええやんか。このストレート早く感じないのねえ。あ、感じてるみたい。感じてるよこれは。これは早く感じてる。よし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 。うわーマジか。何の空振り、何の空振りやったん。ちょっと待って、マジコールドだけはやめて。ほんまに空気読んで、マジで空気読んで、マジで空気読んで。ああもう空気読まんなこの人。休廷やのに空気読んでくれへんねんけど。休廷空気読んでくれよ。やばい、もう体力がない。あでストレート、いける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 。うーわー強制コールだよ。はい、ということでですね、ちょっとまたね、グランドオープン後にこれ撮ってます。はい、ちょっと昨日負けたら4連グランドオープン福袋引くっていうの生放送やって、まあ見事ね、まあ10何連、まあ1回だけ負けたんですけどね、まあプラチナに来て、で、またね、ちょっとこの企画を撮っていきたいと思います。ちょっと普通にね、星野投手今回やっていきたいと思いますんで、まあなんとか勝ちをつけたい。なのでね、先行やったらボコスコ打って、星野投手で抑えるっていうね、未来が見えてるんですけども、ちょっと高校やとね、また強制コールド食らう場面になるかもしれないんですけど、まあそこはなんとかね、ちょっと技術で補っていきたいと思います。はい、じゃあ早速ラスト星野選手ラスト登板です。いきたいと思います。秘宝高校です。はい、終わりです。もう終わりです。相手の方打率4割3分8厘ありました。7連勝中です。もう勝てませんこれは。仕方ないです。はい、もうまあけどね、ちょっとなんとかね打席立てるように頑張りますんで、ちょっとなんとか抑えていきたいと思います。はい、まあ失投はなるべく少なくいきたいと思いますんで、まずフォークから入っていこう。ベストピッチ心がけて。よしよし、オッケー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 。でストレートやね。あ、やばいやばい、オッケー、抑える抑える、ナイスナイス。よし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 。ちょっとまたシット投げないですよ。いや、そろそろシットいくか。ちょっと一発シットいきましょうか。ちょっとシットもあるよってとこ心掛けよう。よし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 、オッケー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 。シット少なめやったらまさか抑えれる説。取って、あ、オッケーオッケー。ちょっとストレート見しときましょうか。ギリギリに、ちょっとギリギリにストレート。これボールでもいい。もう一丁ストレート、ほら。いや、ちょっとシット行こうか。行きます。あ、やばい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 。あナイスピッチはあかんねん。シットじゃないと、シットじゃないと球が遅くならないんですよ。もう一回シット行こう。オッケーオッケーオッケー。よしよしよし、いいね。でストレート、162キロのストレートね。体感速度162キロ。あ、くそ、もう一度ストレート行こうか。高め行こうか。どう？おーしよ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 し。でこの高さぐらいからのフォーク。なんかシットを狙ってるかもねこの人。この人シットを頭に意識あるから、多分ストレート大丈夫やと思う。ほらシットが頭にあるんよ。シットを狙ってるんですよ。いけるぞいけるぞ。さあどうですか。いいとこ取って、取って。山田選手身長があと 2m あったら取れてた。山田選手、いや抑えるぞ絶対、これ絶対抑えるぞ。オッケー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 。ホームランじゃないだけオッケー。やばい、そろそろきつい。もう一球種ぐらい星野投手あったらな。もう一球種ぐらい欲しかったな。浅村選手どう抑えよこれ。よし、いって、いけるいける。これで俺がコールドにしたら星野投手の勝ちです。はい、これでコールドしたら。やべ、テンション上がってきた、テンション上がってきた。ちょっと待って、集中しますね。落ちろ、あーくっそ。オッケー。うわー、もうなんなんそのマグヌス、そのマグヌスやめてくれんマジで。マグってんねんけどめっちゃ。あ、やってもうた単純に打てない。ちょっと待って、なんとか勝ちたいよこれは。俺が打撃下手なだけやった今のは。
なんとか抑えよう。あー、1球目どうしようかな。いやー、ここ抑えてーなー。そうですね、ここは踏ん張りたいところ。あー、もう一回ストレート。ボールカウントはワンボールワンストライクです。インコース。よしよしよし、オッケーオッケーオッケー。いけ。あー、ミスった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 。お、ボールドムロット。オッケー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 。いや、引っ張り警戒かな。よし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 。ちょっと待って、いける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 。星野投手、星野投手、相手7連勝中の打率4割超えよ。いけるよ、通用するよ。ちょっと高め。あ、ちょっと待って、ミスった。やばい、やばい。おお、これどう。うわ、真ん中いった。いやー、やば、あと1人やねんけどな。あと1人、ここ抑えたかったな。今の源田選手で抑えとかないと。やばい、源田選手で抑えないとえぐい未来が待ってる。あー、うわー、マジか。よっしゃ、抑えた。フォーク苦手みたい。よし、絶対勝つぞこれ、絶対勝つぞ。さあ、感動のクライマックスへ行きましょう。とりあえず一人出てサヨナラホームラン。よし、オッケーオッケー。俺と似てるな、配球。やっぱり意地を見せてもらいたいですよね。この最後の攻撃。よし、オッケー、見えてきた、だんだん見えてきた、目慣れてきた。うわー、ボールか、マジか。今のストライクやったら行ってたで。ちょ、落ち着け落ち着け。うわー、いけたいけた。うまい、配球うまいな、この人。次入れてくるやろ。入れ入れ入れ。よーしよしよしよし、まぐったまぐった、ここでまぐった今。さあ、さよならホームラン決めるぞ、さよならホームラン決めるぞ。今のマグヌス効果なかったら切れてましたからね。うわ、もう何してんねん、もう下手くそ。よし、さあ、インコース低め攻めてくるね、この人見てるね。わあ、攻めてくるわ、攻めてくるわ、インコース低め、やらしいな。よしよしよし、やらしいね、この人マジでマジでやらしい。ずっとインコース低め攻めてきた。さあ、ラストバッターになるか、さよなら打つか。うわー、もうめっちゃ似てるやん、俺の動画。もう俺の苦手な点手ポンポン振り込んでくるやん。 OK。 俺、宮西投手言っとくけど昨日めっちゃ打ったからね。もう体力ないんでちょっと変えます。はい、もう体力がない。もうここは勝って終わりましょう。はい、もう勝ったシーン、勝ったシーンだけお届けします。はい、さあ、宮西投手でゼロに抑えたんで、もうここは僕がラスト飾りましょう。 OKOK、 進塁打。 OKOKOK、 申告敬遠ですね。うわ、西川選手か。まあ OKOK、 タイピン出んかったよ。よし、えい、ってことで今日の動画は星野投手に勝ち投手がつきました。ありがとうございました。